最終レースで帯チャレンジしたいんですが、いやちょっと軍資金が足りない。今日はですね、笠松競馬場で馬券勝負しようと思います。馬券買って、でまた車で車中競馬観戦をして、帯チャレンジ登録者数を軍資金にしてですね、100万円の帯を狙いに行くという、これがね通称帯チャレという馬券チャレンジ企画になります。引っ掛けるだけで本場にね机が拡張できます。いやバッチリですね。いやこれでね今日競馬観戦していこうと思います。そろそろね帯チャレに動き出したいと。小倉ね9レース、小倉がねちょっと時計かかり始めて外出し馬場になってきましたんで、時計のかかる馬場のゴールドシップですよ。さあ帯チャレンジにいよいよ始動します。いや楽しみ。うわ競馬場だ。笠松競馬場は今日はやってないですけど、あ、あれ競馬中継やってますね。一旦車内に戻って観戦して、でまた目星いいレースがあったら勝負していこうと思います。笠松名物、まあ、わかんないですけど僕の中の笠松名物のね唐揚げがあったんでまた食べちゃいました。ほんまうまいですね。竜田揚げ風の唐揚げなんですけど、はい、ではね帯チャレの小倉9レース来ましたよ。でこれね139全部ね3頭ともね前走同じレースを使っていて、いやそのレースのレベルがねちょっと高かったんじゃないか。いや一発帯もあると思います。ゴールドシップ、ゴールドシップ、9も来てる。1111111、前止まれ。あー最終レースで帯チャレンジしたいんですが、いやちょっと軍資金が足りない。みんなオラにパワーを。もう刻みに刻んで、こんな買い方ありえないですからね。普段資金ギリギリで帯を狙えるレースを2レース買ってきました。帯チャレ3連単を1点で、9600円買ってます。10と12はできてる。あー頑張れない、頑張れないか。なんかね前当たったばっかりだからか分かんないけど、なんかいける気がしちゃうんだよな。いや今日はダメっぽいですね。余ったお金でですね東京12レースの3連単、本命がですね僕ドラミモン。あー1号12、わーいやー1号12か、5号12は良かったんですけどね。いやーてなわけで外れです。外れた馬券はですねこちらの帯チャレコレクションに、これで、まあ、笠松競馬場の馬券が手に入ったと。まあ記念馬券というかね、なんか記念切手とか記念バッジか、これでねちょっとずつ全国の馬券を収集して、いや高えなー、1枚あたり2万だからな。いやこのファイル重みがありますよ。まあもう今やただの紙くずなんですけど。笠松競馬場を出発してですね、明日は中京競馬場へ、岐阜から愛知へ移動していきます。その途中にあるサービスエリア
で今日は車中泊しようと思います。斜め左方向です。今日はですね、土手玉、土手丼をね、今日これで作っていこうかなと思います。多分ね、車内がまたガス使うと熱くなると思いますんで、窓を開けて換気をして、あとはちょっとポップアップ開けていこうと思います。ご飯はね、ちょっと洗い物済むようにラップを巻いて、すぐ片付けられるようにしておきます。まずはこの土手丼、どんな味なんでしょう。うん、あ、この味噌の感じうま。そして1日ぶりのホワイト餃子。何日経ってもうまいものはうまい。そろそろ寝ようと思うんですが、まだ気温がね15度もありますんで、いやかなりマシですね。寝てる間はね、もう FF ヒーターは切ってこちらの電気毛布で過ごして、布団をねあったかくして、もうほんまにねこの空間にさえいれば意外と大丈夫だったんで、多分ね毎回朝7度とかそんぐらいにはなってるんで、またねちょっと朝の気温見比べて報告したいと思います。これぐらいのね気温だったら全然車内でも寝れます。おはようございます。現在気温6度ですね。やはりね寝る前から10度ぐらい下がってます。いや室内は結構やっぱ寒いんですけど、この布団の中だけはほんまにすごいあったかいん で一晩こちらのね電気毛布だいたい中ぐらいにして使ってたんですが、まあ、一晩で 30% ぐらい、こちら容量が 700Wh なんで、だいたいその3分の1ぐらい、まあ、一晩でだいたい 200W ちょっとでこちらの電気毛布を一晩使うことができた計算になります。you
じゃあ今日もね、中京競馬場もうすぐそこですから、行っていきたいと思います。帯チャレ、いや中京競馬場のね帯をまた夜帰ってくるときに廃れてんのか、うわーってなってんのか、どっちでしょうか。じゃあ行ってきます。競馬場行ってきました。寒かったんですけど、僕のね大好きな推してる森裕太郎ジョッキーも見れましたし、というわけでね、まあ帯チャレンジやってきましたよ。まあ当然のごとくハズレです。もう資金ギリギリまでね3レースやったんですけど、こちらなんかもう叫ぶとこもなかったです。またね、こちらの帯チャレコレクションにね、中京競馬場も、入れていこうと思います。今ね、ちょうど今4人組のね方がいらっしゃいますけど、もう YouTube もね PDF 新聞もめちゃくちゃご覧になっていると、なんかね一緒に記念写真も撮りましたけど、いやありがたいですね。またねこの放送も見てたらぜひコメントください。ありがとうございます。いいですね、やっぱ競馬場でこうやって実際に見ている方とか新聞買ってくださってる方に会えるとモチベーション上がります。